さあ行くぞ。うわっどうせならもっといいやつやればいいんだ。わちゃんと下見て。ツルツルの場所行ってるから。大丈夫、ここ深いから。大丈夫？大丈夫。ここ深いよ。うわっ、深いな。大丈夫だろ。ねえ、マジで深いから。いや、もう行った方がいいよ。こうだよ。ねえ、もう行こう行こう。ダメだ。いや、急に高くなってない。ちょっと楽しかったな。普通に急に高くなってる。楽しかった。いや、結構高くなってる。あれ深いね。痛いな。Let's do it again. You know how to swim, right? Yeah. Why don't you jump on the deepest one there? Don't try. Good. Money. Good.ね、お尻が結構痛いんだけど。うわ、痛い。どこら辺が深いんだっけ？ねえ、行くの。深い。もうちょっとこっちだよ。うわ、深っ。いきなり深くなったな、これ。待って、ここツルツルだから。あんまり深いと。ね、もうここ深いよ。もうちょっとこっち。
泳げんの君。ねえ、もう行くよ。大丈夫、泳げるから。うわー、なんでこんな深くなってんの？すごいな。いや、じゃあやるか、僕。ダメ。大丈夫、泳げるから。うわいや、もう無理やり連れてく。ー、なんで楽しいのに。楽しいだからってやったらダメだよ。でもパパがやれって言われたし。やれって言われたの。いや、動画を撮れって言ったでしょ。そうそう。だからもう動画を撮ったでしょ。うん、これで2回目。で、2回目もうできた。で、3回目行く。え、3回もやるの？あれ、あそこまで行ってないし。うん。まあ、助走がついてるから大丈夫でしょ。ね、これあんまり泳げね泳げるでしょ。よし、行くよ。うわうわいやあ、なにあうわおっとなにあいやうわなんでうわ痛いはい、終わり。なんだこれ、なんだこの体勢。死ぬねえ、本当にそっちじゃなくてこっちだよ。待って、ちょっと今どこ？うわツルツル超えてる。ツルツルだよ。いやねえ、もう深くなってる。マジでやばいよ。こっち行った方がいいって。はい、3回目終わり。うわ深いやーん What's yarns? やーん